魂を救ってください。心を救ってください。悪魔を追い出す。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 1、こんにちは。一緒にいるエルヤーです。偉大なる真の神ヤハバとヤハシュアの御名においてあなたに敬意を表しますに、私はあなたに、真の神は罪人を好まれず、罪人は地獄に永遠の火に行くだろうと教えます。3、あなたがまだ罪人のままであれば、あなたは地獄に行くでしょう。4、罪人とはどういう意味ですか？罪人とは、次のことを行うことを意味します。偶像崇拝、占星術、嘘つき誰かを傷つける、魔術、泥棒、誰かを殺す、喫煙者、侮辱者、酒飲み、卑劣者語、彫像、画像、シンボルなど、言葉を発せず、動くことのできないものに向かって祈ります。6、あなたにこれをやらせる人全員が本当の神であるわけではありません。これらすべてのことをあなたに押し付けるのは悪魔です。7、従って、これを行うあなた方はみんな、苦しみ、混乱、恐怖の中で生きており、平安がなく、常に苦痛の中にいます。8、愛に生きることは決してできない。あなたはいつも誰かを傷つけようとしているあなたの中には平和がありません。9、あなたがこんな風になっているのを見るのはとても残念です。私エルヤーは、これらすべての危険からあなたを救い出すために、あなたに適切な解決策を提供します。10、私はあなたに、私エリヤ、救いの真の神を教えます。彼はあなたを助けることができる手を持っています。彼はあなたに話すことができる口を持っています。彼はあなたの言うことを聞く耳を持っています。11、彼はあなたを妨げている深い穴からあなたを連れ出してくれます。12、彼はあなたに多大な害を与えた悪魔からあなたを救ってくれるでしょう。13、あなたは真の神と共にいないので、悪魔があなたを苦しめました。14、なぜなら、この真の神は決して罪人を愛さないからです。彼は SINNERS と敵対している。15、悪魔は、あなたに治らない病気を与え、あなたを憑依させ、悪魔のようにさせ、あなたの行く手に非常に多くの破壊的な問題を与え、あなたを絶望に陥らせ、苦痛に陥るまで悪事を働き、さらには自殺にまで追い込みます。16、これは、毎日、毎分、あなたをストーカーしている邪悪な悪魔の計画であり、攻撃です。17、真の神に関して言えば、神は罪を好まないので、あなたがもはや罪を犯さないように助けることによって、より良い人生を提供しようとしているだけです。18、彼は子供たちが互いに傷つけ合うことを望まない真の父のような人です。真の神は創造主であるため、これを決して好まれません。真の創造主は、自分の創造物が互いに食い違うのではなく、
互いに愛し合っていることを常に考慮しています。19、創造者である真の神は、罪を愛さないので、あなたがもう罪を犯さないように、あなたを救い出そうと努めています。20、あなたが罪人ではなくなったら、この真の神があなたのところに来られます。あらゆる不治の病を治す、悪魔をあなたから追い出します素晴らしい良いものを与えます。確認とともに与えるピース救われるという確信を与える。大きな無尽蔵の喜びを与えます。21ですから、真の神は、あなたが罪を犯さない人になることを愛しておられ、それによってあなたを助け、救うことができるのです。22だから、悪霊どもとの関係をすべて断ち切り、罪を愛さないあなたの神、あなたの救い主に立ち返りなさい。23もしあなたがこれらの殺人者、殺人鬼たちとの関係をすべて断つなら、あなたは救われ、永遠の命と永遠の平和を得るでしょう。24あなたにはもう痛みもなくなり、心配もなくなり、恐れもなくなる。25あなたは豊かな永遠の命の中にいて、いつも喜びに満ちていて、あなたはもはや何も恐れることはなく、すべての悪魔や悪霊を征服して溶かす強さを持っています。26私エリア、この真の神と共におられるようあなたにお勧めします。彼の名前はヤーヤーバです。彼がいれば、誰もあなたを倒すことはできません。あなたは勝者であり、常に勝者です。27、気に入らないの ?28、あなたがこの真の神と一緒にいることを決心したなら、私はあなたが何をすべきかを教えます。29、まず、この真の神をあなた方に知らせます。彼はアブラハムの神、イスラエル人の神です。30、しかし、イスラエル人が神の律法に違反したため、真の神ヤハバは彼らから離れました。31、そしてイスラエル人は今日に至るまで彼の呪いに打たれ続けている。32、これが、この偉大な神が他の国々に目を向けて、あなたを救おうとしている理由です。今日の救いはあなたにあります。救いを受けてください。神ヤー YAHVAH があなたに手を差し伸べます。彼の手も取ってください。33、彼はあなたのために自分の息子を与えました。そして彼の息子は、あなたへの愛のゆえに、あなたのために自分の命を捧げ、十字架で血を流すことに同意しました。そうすれば、あなたも彼の血によって救われ、あなたも救われるでしょう。罪から解放されれば、あなたはもう罪を犯さなくなります。34、この真の神である父ヤハバは、十字架上で流された御子の血を通して人間を救うことに同意されるのは御子を通してです。35、御子のこの血を受け入れない者は、罪から解放されることはなく、決して罪から解放されることはありません。36、神ヤー YAHVAH が誰かを非罪人にするのは、御子を通してのみです。37、そして、もしあなたが、この真の神によって、その御子によって、あなたのために流された血によって与えられたこの救いを受け入れるなら、あなたはすぐに救われるでしょう。38、そしてこのために、この偉大な神の御前で全てが正しいように、あなたはヤホシュアと呼ばれる神の御子においてバプテスマを受けなければなりません。39、それで、
私エリアよ、あなたが救われるように、父ヤハバとその子ヤホシュアと団結するよう進めます。40、エリアによって洗礼を受けなさい。そうすればあなたは永遠に勝利するでしょう。あなたは悪霊たちを打ち負かし、彼らを踏みつけ、あなたの足の下で彼らを滅ぼすでしょう。41、あなたはもはや罪を犯さず、この偉大な神ヤハバの保護の下にある聖人になりました。42、決断してください。私はあなたを待っています。私エルヤ。まずはヤホシュアへようこそ。43、父なる神ヤハヤハバがあなたを待っています。ヤホシュアがあなたを待っています。エリアはあなたの救いとバプテスマを待っています。父ヤハバとヤホシュアがあなたを祝福してくださいますようにあなたの魂を救ってください。あなたの精神を救ってください。44、この番号に電話してください。本当に救われて救われたい場合はプラス2613286666397。45、私はいつもここにいます。私はエリヤ、あなたを救い、あなたに多大な害を与える悪魔と戦い、打ち負かすのを手助けします。エルヤがあなたを待っています。ヤホシュアがあなたを待っています。救われてください。あなたの救いを見逃さないでください。早く来てください。ヤホシュアがあなたを待っています。魂を救ってください。心を救ってください。悪魔を追い出す。魂を救ってください。心を救ってください。悪魔を追い出す。魂を救ってください。心を救ってください。悪魔を追い出す。魂を救ってください。心を救ってください。悪魔を